待たせたな、クコクよ。帰ってきたぞ、我が友たちとな。行ってくるぜ、ミカ。また戦なのね。なぜ悲しい顔してる？兄さんのおかげで暮らしは良くなったわ。だけど私が望むのは違う。何が欲しいってんだ、ミカ。うまい飯、いい家に着物、どれも雲の上のものだったろ。兄さんにいてほしい。怖いの、兄さんが帰ってこなかったら。俺は帰る、必ずな。で、お前を幸せにする。辛い思いをさせた以上に下を向くな、ミッカ。どう？兄さん、リツ将軍。お呼びでしょうか、陛下。愚帝が率いる反乱軍に動きがあった。では、城の守りを固めておきましょう。よい、他に任せる。余のそばに控えよ。光栄の至りです、陛下。貴様は他を足下にし、下民から将軍へ這い上がった。それこそが力だ。いつの世も弱者の屍の上に強者が城を築く。時は満ちた。集われたち、友たち。わしは苦国の地にて待つ。ついに戦の準備が整ったようだな。さて、向かうとしよう。
アザン。いよいよだな、友よ。ご覧あれ、クコクの英雄たちだ。光様、光様、そなたら。光殿の名のもとに集ったのだ。こっそりとな。礼を言う、そなたら。また会えたな、兄弟。我らも戦うぞ。しけた命だ。ゼト、共に戦えて誇りに思う。この声は、お久しゅうございます、殿下。弁慶、そなた無事だったか。この弁慶、やられはせぬと申したはずですぞ。傷を癒すため隣国に隠れてもらっていたのだ。そなたと共にまた戦えるとは。光様こそよくお戻りに。ジゴ様もお喜びでしょうぞ。時に光と我らの豪壮が見えぬようだな。雷鳴は来る、信じようではないか。将も仰せのまま。さて、お待たせしたな。備えには念を入れさせてもらった。何せ我らが狙うは九国城だ。数百年の歴史を数え、あれが落ちたことは未だない。無数の強者が挑み果てた難攻不落の城よ。わしならどう攻める。我らは正門を攻める。正門だと。無論、まず正門を攻める理由だが、九国城は正門が一番弱い。何？過去に一度も突破されたことはないぞ。だからだ、そこに付け入る隙がある。警備も手薄だ。それに敵兵の大半は城の穴に配備されるだろう。穴とは？城の弱点だ、見せかけのな。あえて攻めやすそうな場所を用意し、敵をおびき寄せ、大軍をもって叩く。良い城ほど穴がある。九国城の穴は正門と逆の西門。正門を突破すれば敵は混乱しよう。なるほど。して正門をどう破る。ついてこられよ、光殿。
なんて強い風だ。砂風の谷。ここ一帯の風が吹き入る谷だ。今は岩を積み上げ、さらに風を溜め込んでいる。天正の記録を調べたが、この時期東から海風が流れ込む。その風を極限まで溜め放つと何が起きるか。嵐だ。嵐が吹き荒れ、正門に穴を開けるのだ。できるのか、人が嵐を起こすなど。お忘れか、私は故国のわし、不可能などない。そなたらは兵を率い、正門近くの風下に隠れてくれ。嵐が開いた道を砂となり進行するんだ。信じているぞ、火山。決戦の時は来た。さあ、用意はいいぞ、火山よ。来た。天は我に味方せり。今だ、岩を崩せ。おい、なんだあれは。砂嵐だ。逃げろ。本当にやりおった。なんという威力。さすがは苦国のわし。兄弟。しかし火山よ、加減を知らんのか。嵐が道を開いた。今だ。戦いぬ者には剣を向けるな。討ち取るべきは無限だ。行くぞ、誇り高き砂たちよ。
村に散らせた兵たちを集めろ。ここを通してはならぬぞ。皆の者、金だ。この先にある暁の鐘を目指すのだ。かかってこい。さて、私の獲物だ。行っといで。ここからだ。この目だ。いざ。ほよ。メシ！デンリー！砂嵐にて崩落した正門より敵が侵入！あの軍師へ、粋なことを。アゲハ、少し遊んでまいれ。はっ。律将軍。裏切り者の首を取る覚悟はできております。みんな、城はすぐそこだ。殿下！弁慶！何の、これしき、大事ありませぬ。それよりも、光様、あなたはここに誘い込まれたのです。今や袋のネズミ、おとなしく投降されよ。兄弟、このままじゃなぶり殺しだぞ。守備よく門を越えたなら、次の策がある。暁の鐘だ。鐘の音とともに城下に埋伏させた兵が駆けつける。それまでは光殿には存分に暴れておとりとなってもらおう。心得た。策はある。何？信じよう、我らのわしを。追撃の金だ！
メイケはここに反旗を翻す。我が友光と共に無限王を討つ。雷鳴。待たせたな、光よ。私はもう恐れない。共に戦うぞ。我が目池、新たな王の槍となろう。雷鳴、信じていたぞ。我らは砂、誇り高く舞うのだ。我が信ずる槍よ、空を切り敵を裂く雷槌となれ。疾風陣内の雷鳴、強い。数で勝る我らがなぜ圧倒される。後者。行け光、ここは我らが食い止める。ほう、笑えぬな。望みを叶えたいなら怯えてなどいられない。いかなる困難にも自ら立ち向かわねばならない。お前が教えてくれたのだ、光。雷鳴。この先託すぞ。メイケの誇りにかけこの道を開く。さあ先へ、殿下。頼んだぞ。行け光、振り向くな。私の番ね。光、引いちまったか。リツ、どうだ。俺は将軍にまでなったぜ。だがそれゆえ俺の道に立ちふさがった。貴国を救う道だってか。笑わせんな。国やでけえものを変える話なんざ俺は信じねえ。手に握れるものなんてせいぜい大切なもの一つくらいだ。ってわけだ光。
譲らぬ。ここが俺の道なんだよ。リツ、できることなら同じ道をお前と共に歩きたかった。だが立ち塞がるなら戦おう。ああ来いよ光。光、国を変えたいんだってな。だ、上流の暮らしの下で、お、その惨めさが分かるかい？俺には分からん。クコクは戦に明け暮れてきた。だが俺は変えたい。そうだ、私の番。闇に来る。カズ姉ちゃん、もう大丈夫。踊り続けなきゃ。来た来た。ドキャレレレレ。いざ。どうしようかしら。もう大丈夫。ありがとう。さあ、闇が来る。うん、行くぞ。いいぞ光、行くわよ。傷を癒やしたまよし、あたしの番。よし、クロス。いざ。わたしの獲物だ。わたしの獲物だ。ガオ。わたしの番ね。傷を癒やしたまつ。こちらの番だな。うっ、とどめだ。さあ、闇が来る。およ。どれれれれれ。いただき。さあ、行こう。不思議の舞。チャキー、行くぞ。
手加減なしよ。レアクコドーターよ。おや、行くよ。コウモリ。踊るわよ。闇が来る。行くわよ。お役に立てて。こちらの番だな。さあ行こう。お役に立てて。あたしの番。コウモリ。得意なの。傷を癒したマッキャッピーさん、ありがとう。行くわよ。傷を癒したマッキャッピー。ここからだ。力は
踊るわよ。コウモリ行くぞ。来るなら来い。私の番。闇が来る。ここからだ。さあ、いっけ。ドラレレレレレ。私の番ね。傷を癒したまえ。ありがとう。踊るわよ。闇が来る。ほよ。ドラレレレレ。いただき。行くぞ。行くわよ。救いの手。こちらの番だ。さあ、なせばなる。いつまで立ってもお前の上に立てねえのか。いつ、俺は上になどいない。戦を終わらせ、共に新たな国を築こう。ふざけるなよ。ふざけるな、ヒャリエ。上から手を差し伸べんのか。無力な奴は一生見下される。てめえで這い上がるしかねえ。友なんざ幻だ。力こそが全てなんだよ。お前の首を取るしか俺にはもう道はねえんだ。いや、ある。みんなで手を取り合う道が。無限を打たねば戦いは終わらん。世が血に染まるまでな。剣を下ろせ、リーツ。これ以上無駄な血を流すな。この道を遮るなら斬る。
いざ。誇りとともに終わり。三日、光、お前は。周りを照らすように。ソロスの顔を俺はずっと持ってた。ムカつくせ。光、変えてくれ。クククなれるように。リツ、友よ、お前と共に歩きたかった。変えてみせるぞ、リツ。愚弟か。よくぞ我が配下を退けた。貴様の力認めよう。兄上。貴様は奪いすぎた。あまりにも多くのものを。上司、貴様も朽ちるがいい。クケのもとに気づかれた無数の屍と同じようにな。許せぬ。何も守れぬ。この俺の無力さが。無限、貴様を撃ち終わらせる。クケの名にはず愚弟よ。貴様の汚れた血で我が剣を染めてやろう。この剣は父と母を奪われた怒りでは振らぬ。この剣は友達の思いだ。勝士。
さて、少々付き合ってもらうか。ぬるなんぼの。おや、もう大丈夫、私の獲物だ。急いで。貝を求めよう。イカズチを貫け。しようかしら。どうぞ付き合ってくれ。こちらの番だな。もののために大検証ブランドよ。行くわよ。手加減なしよ。救いの手。これでよし。ありがとう。私の獲物だ。ガオー！あるるるるる。いざ。大検証ブランドよ。さあ行こう。腹ペコだ。急いで。試行開始。終了。どうしようかしら。やばっ。傷を癒したまつ。ありがとう。軟弱めがか細き剣が泣いているぞ。バカだ友よ、俺に力を。力とは何者のためにもあらず、ただ己のみのためにある。力とは他を殴り
自らを誇示する剣なのだ。我が前に砕け散れ、撃てよ。この剣は無力無力。無論に考えれば、少女を付き合ってもらうぞ。ここからだ。私の獲物だ。よいしょ。私のバック。えい、これ。キャス、任された。思考開始。やってもらうぞ。さて、傷を癒したまつ。状況は好転する。さあ行こう。ガルロロロロロロ。私の獲物だ。ガオ。行くわよ。もう大丈夫。折れる。見せろ。私の獲物だ。いっといで。ね。来た来た。いっといで。さて。いざ。どうしようかしら。傷を癒したまつ。すまない。こちらの番だな。貴重な知見を得たな。バッハな。終わりだ、無限。少子下等な地名。クケは勝者のみがつないだ誇り高き血族だが、無知なグフは下民と交わり貴様を残した。その下民の女こそ忌まわしき光の血。その血族は遠い昔、世を救おうとしたのだ。暗黒からな。暗黒だと。全てを葬る力よ。それによりクケは兄弟となった。光の血を継ぐ貴様らをかつて世は消そうとした。しかし貴様は生きながらえ、
父に守られた。いまいましい灯火の血族め。敵などない、この世こそが。さあやれよ光。貴様、それは光、あの汚え首を落とせ。俺こそが最強の血だって教えてやれよ。弱え血は強え血に立たれる、そういうもんだろ。むせろ、貴様の出る幕じゃない。いいぜ光、そろそろ白黒をつけるか。どっちが本物の光なのかよ。俺はこの血の因果をここで断つ。勝負だ。いいぜ光、そろそろ白黒をつけるか。お前を飲んでやれよ光。クソ猫かぶりとはおさらば。認めよう、ずっと貴様の影に怯えてきた俺は。やっと素直になったか。かわいいぜ光、分かったら、もっととその体を明け渡せ。行くぞ。よし。総決戦、いざ。行くぞ。ここからだ。行くぞ。大剣将ブランドよ。無駄だぜ光、俺はここで俺になるんだ。このわしも光殿を信じよう。そなたが望む未来は命を賭す価値がある。火山、私はもう恐れない。共に戦うぞ。お前が教えてくれたのだ光。雷鳴。光、変えてくれ九国を。お前のその手で。リツ、この猫かぶりが。俺は弱かった、だが今は友がいる。もう恐れんぞ、俺は貴様を乗り越える。
遊ぼうじゃねえ。ごめん。忘れるな、光。俺はいつもお前のそばにいるぜ。さらばだ、光。もう何者にも負けぬ。従えたというのか。なぜだ、半端者ごときが。貴様を討つため、俺は何にでもなる。さあ決着だ、無限。黙れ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 。世の敗北などあってはならぬ。滑稽剣よ、世に力を。全てを蹂躙する暗黒の力を。力を、もっと力を。よせ。これは無限ではない。炎を消せ、夜を呼べ。飲まれたか。だが俺は負けぬ。終わらせるぞ、兄上。最後だ、兄上。私の番ね。傷を癒したまシャキーン。
行開始。勝負を付き合ってもらう。どうしようかしら。これでよし。すまん。さあ、行こう。よいしょ。行くぞ。俺は負けぬ。体験賞ブランドよ。消さて分断終了。以上だ。こちらの番だな。私の番ね。やあ！えい！これ！来た来た！プランを考えねば。どうしようかしら。マジックスティールロット。私の獲物だ。これはもう恐れん。
傷を癒したまえ。すまない。形成しようか。少々付き合ってもらうぞ。来た来た。私の番ね。マジックスチールロット。私の獲物だ。マジックスティールロット。これでよし。こちらの番だな。俺は負けぬ。大剣将ブランドよ。いっけー。
無限。久しく顔を見なかった。まるで屍のように追いさらばえている。あれが全てを奪ったのか。光殿、火山、終わったのだな。ああ、終わった。よくぞ打ち破られた。さあ、皆が待っている。行かれよ、今こそ勝ち時をあげるのだ。ああ。皆の者、無限は撃たれた。武器を下ろせ。戦いは終わったのだ。俺たちの勝利だ。殿下、やったな兄弟。何してる、急げよ。俺らも来て行ってよ。見に行こうぜ、クコクの新しい王様を。光様、ご準備はよろしいですかな。弁慶よ、頭が重いぞ。古くからの王冠です。クコクの歴史の重みですな。ささ、皆がお待ちですぞ。行こう。おっと、これは意外、様になっているぞ。乾杯しよう、新たな王に。わしよ、そなたの知恵なくしては今日もなかった。平和こそ勝利に勝る美酒なり。ようやく杯を交わせるな、光殿。ああ、火山。光、お前は正しかった。自らの運命に立ち向かえたこと、誇りに思う。雷鳴、俺は信じていたぞ。これからも、メイケはお前のそばにいる。ああ、俺もだ。
様。光様。やはり重いな。みんなよ、聞いてくれ。俺は九国の王となる。だが、そなたらの友だ。どうした？王冠取っちまったぞ。光殿、九国は過ちを繰り返した。血塗られた歴史だ。無数の犠牲の上に我らが立っているのだ。だがこの地にもう決して血は流させぬ。九国が長年かけ従えた無数の国や部族、その全てを今手放す。我らは未来永劫何者も支配しない。身分も上下もなく、皆が対等にあれるように、今こそ皆で手を取り合うのだ。いなよ、忘れてはならない。流れた血を、失われた友たちを、彼らと共に今九国は新たな未来を築く。リツ、光様、すまない、ミッカ。俺はリツと同じ道を歩めなかった。この国はたくさん戦をしてきました。兄もたくさんの人を殺めました。なぜ争う必要があったのか。光様、いつか兄と見た空、覚えていますか。ああ。あの時とは違いますね。何もない。